如果你係懶嘅，咁就咩都唔需要理，咁啊睇住佢生長得。咁如果你話啊，我中意咧佢好完美，咁你可以換水。咁換水過程都好簡單嘅啫，只要將啲水加入去，一定需要水喉倒水裏邊咧，就大概攤3至4日啦，等佢即係淨水，咁亦稱之為我哋叫做除一啲氯氣喺入邊嗰啲水咯。其實最開心就係當有啲同學仔突然間話俾我聽，咦唔係喎，我隻蝦咧大肚，而且仲無啦啦生咗啲蝦 B 出嚟，我使唔使咧俾啲咩補品佢食之類嘅嘢啊？咁我其實唔使嘅，總之所有嘅嘢擺落去大自然嘅情況就係拍翻一啲位度咯，咁係睇住佢生嘅最開心。挑戦しないと人生は楽しくならないと思う元気でいれば季節に入っても私はチアを始めるんじゃないかなと思いますねグループに入るための資格っていうのは年齢が55歳以上、それから自称養子探偵なんです恥ずかましいんですみんなFumie Takino started Japan Pom Pom in 1996 when she was 63 years old. Now at the age of 86, she still leads the cheerleading squad. 今の子言えば高校の4年ですから2年生で終戦になって、ですからもう戦後のどさくさで全然チアリーダーなんかなかったですね。Her life took a turn when her father passed away at the age of 86. She was shocked to see a man who had enjoyed his life calling it all a waste of his final days. Takino was 50 at the time. 結婚生活うまくいってなかったので、このまま行っちゃうともう私の人生何だったんだろうって子供の犠牲になったみたいな愚痴ばっかり言って過ごすんじゃないかっていうふうに思い始めたんですね。人生やっぱり生まれてきてよかったっていう人生にしたい。父のような最後を送りたくないだったら何かしないといけないのかなって。で少し老年学を学んで知識があればいくらか助けになるのかななんていうことで学ぼうと思ったんですけども、もう年だって私は言ってほしくないし、どんなことでも始められると思ってるんですよ。その限界はあっても若い頃に何かやりたいなって思ってたことがもしあるんならね、それをいくつになってもいいから始めてみたら。So she decided to leave her marriage, and at 53 she went to the US to study gerontology with the blessings from her children. A decade later, Takino started cheerleading for the first time. このジャパンポンポンの活動っていうのはもう私だけじゃなくって、ここに入ってきた皆さんにとってもね、完璧にその人生を変えてるんじゃないかと思うんです。50、60を過ぎてステージに立つとか、あんなピカピカの衣装を着るとかで打ち上げでみんなで楽しくワイワイ大騒ぎするとか、楽しい人生にしたいと思って皆さん来られると思うんです。もう80もなるような人は縁側で猫ちゃん抱いて日向ぼっこで居眠りしてるみたいなイメージがありますよね。なんでチアなのみたいな、みっともない、やっぱりみっともないというんでしょうね。その80も過ぎてそんな格好して舞台で踊ってっていうのが受け入れられないと思いますね。人間の能力っていうのはかなりのところまでいろんなことができるんだなっていうふうに思ってます。
実際に練習をしててやっぱり疲れたってもう本当に真面目に踊れない時もありますので、そういう時はちょっとサボりながらやってます。挑戦しないと人生は楽しくならないかもで元気でいれば季節に入っても私はチアを始めるんじゃないかなと思いますね。